はないだろう。達者でな。時間がない。残り10秒になったら私がカウントする。3、2、1、カットでドアに向かって走る。いいか、ドライブが光ったらエンティティが入ったってことだ。チャンスは10分の1秒。ちょっと待ってくれ。どうぞ。いい？準備は？できてる。わ大丈夫？ごめん、ちょっと勝手が違って。いいのよ。この手の車はいいの。慣れるまでちょっとだけ時間が。行きましょう。悪いね。ほら。なんで？ねえ、嘘でしょ。違う、タイヤだけまっすぐ前を向けて。まっすぐまっすぐ。いいから。よしよしよし。分かった大丈夫、分かったから。右だ右、そこ入れ。右折。右だ右、右折だ。
ちょっと不思議な気分になっただけ。まるで魂も売り渡したみたいな。何が言いたいんだ。鍵は信頼できる人に託さないとね。ごきげんよう、キトリッチさん。会えて嬉しかった。こちらこそ。ゾラ、ついててあげて。無事に駅で降りるまでね。大丈夫か。私のことはいいから。アラナか。私じゃなかったら誰だっていうの。鍵はどこ？鍵はあいつが持ってる。誰だ。もう一人のアラナだ。こっち向け。お願い。みんな出ろ。早く。列車が見えた。乗れる気がしないぞ。鍵は次は外さないぞ。OK。テーブルに。殺せ。